山上取ってくださいこれ。はい、いいでしょうか。はい、取りました。逃がしてください。カジカはどれですか。もう一丁取りますね。あ、もう一匹いますね。はい、取りました。はい、次。カジカ、万太郎が取った。万太郎が取ったカジカいかがですか。早いんだよこれ。はいや。やめた方がいいね。逃がしたらやばいから後でしょ。お家に帰ってからにしよう。おお、でかい。あ、やめた方がいい。それで終わり。終わり。もう終わり。はい、オッケーです。